キュアセレーネの怖いお話。みんなこんにちは、キュアセレーネよ。みんなはスライムで遊んだことがあるかしら。ビヨーンって伸びてとっても楽しいわよね。ねえ、スライムで遊んだ後、お片付けちゃんとしてる？スライムで遊んだ後にちゃんとお片付けをしないと、とっても怖いことが起こるかもしれないわよ。今日の怖い話では、そんなスライムを遊んだ後にお片付けをしなかったがために、とっても怖い思いをしたキュアミルキーのお話を紹介するわね。怖いお話が大好きで、怖いお話を見る準備ができたよっていう人は、ここにあるグッドボタンを押してね。うわぁ、みんなは怖いお話が好きなのね。それじゃあ、キュアセレーネの怖いお話、スタート。私はある日、みんなと一緒にスライムで遊んでたるん。うわぁ、このスライム、面白い。ビヨンって伸びるけど、なんだか粘土みたい。うわぁ、へんてこスライムだ。とっても面白いスライムるんね。あ、いいこと思いついたるん。このスライムにカラフルなつぶつぶボールを入れたら、つぶつぶスライムになるんじゃないかなと思ったるん。つぶつぶボールを入れて混ぜ混ぜしてみるるん。およ、つぶつぶスライムになったるん。うわぁ、綺麗るんね。楽しいるん。素敵ね。黄色やばー。いいじゃん。カラフルなつぶつぶが入ってて楽しいる。うわー、スライム楽しいと。あ、もうそろそろ帰る時間だから、お片付けしないといけないね。私もうちょっと遊びたいる。でも、あたりも暗くなってきたし、そろそろ帰らないと。私はもうちょっと遊んでたいる。じゃあ、私たちは、もうこれで帰るけど、キュアミルキー、ちゃんとお片付けしておいてね。わかったるん。じゃあね。バイバーイ。やったるん。一人でスライム遊び楽しいるん。ビヨーン。のびーん。うわぁ、つぶつぶが、ポロポロ落ちてくるるんね。こうなるるんか。うわぁ。楽しいるん。時間の経つのも忘れて、ビヨーン、のびーん。楽しい。およ、いつの間にかもう夜中になってしまったるん。こんな真っ暗じゃお片付けしてる時間もないるん。明日も遊ぶし、このままにしとけばいいや。じゃ、帰ろっと。ただいまるん。たくさん遊んでとっても疲れたから、今日はもう寝れる。おやすみなさいるん。くーくー、すやすや。カサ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 。およ、なんだかカサカサ音がするるん。まあいいや、気にしないで寝れる。くーくー、すやすや。ビョイーン、ビョイーン、ビヨヨヨヨヨーン。なんだるん、なんだかビヨーンって音がしたるん。まあいいるん、気にしないで寝れるん。なんだか足元が重く感じるるん。電気をつけてみるるん。およ、足元にスライムが、しかも目玉がついてるるん。スライムで遊んだのにお片付けをしないと、僕が君のことを食べちゃうからね。いいよ。およ。お片付けをしなかったからスライムに食べられちゃんだる。スライムで遊んだ後はちゃんとお片付けしようね。ちゃんとお片付けしないとスライムお化けが追っかけてきちゃうよ。スライム好きな人はちゃんとお片付けよろしくね。キュアミルキー、これからはちゃんとお片付けする。するるん。もう二度とそのままで、明日片付ければいいやとか思ったりしないるん。わかったよ。じゃあ今日のところは
許してあげる。今度からはちゃんとお片付けしてね。バイバーイ。許してもらえてよかったら。みんなはスライムで遊んだ後は必ずお片付けをするるんよ。そうしないとスライムお化けがベトーっとしながらやってくるかもしれないの。気をつけるるん。夏休みもちゃんとお片付けをしながら楽しく遊べる。それでは今日はこの辺で。じゃあね。バイバイルーン。動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリー。アソブームの画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリー。そう、YouTube のボタンをポチッと押すメリーよ。そうするとアソブームの楽しい動画が毎日2本も見れちゃうんだよね。シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録してアソブームの動画いっぱい見るメリよ。そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチするとアソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これからもアソブームよろしくメリ。